こんにちは、メトロポリス、マオです。あともう少しでワールドカップ、日本とオランダの戦いがやってきます。そんな今日、日本のチームの応援のためにマリの神様が祀られているという神社、白峰神宮に京都までやってきました。でここが蹴鞠の神様をお祭りしているお社ですね。フランス大会、サッカーボールですね、それからバレーボール、野球、いっぱいありますね。まあ、こういった形で皆さんその神様のね、ご利益をいただかれた方が奉納されている。1998年がフランス大会ですよね。その後ぐらいにこれを創建されて、その頃からここがサッカーの原点であるね、蹴鞠がをしている神社だということが広まったんですね。蹴鞠は日本古来のサッカー。今日はマリの神様が祀られている神社で蹴鞠を行うという、メンバーにとっても本当に特別な日です。小松さんは蹴鞠を行うマリア氏の一人であり、この儀式ともいえる古代のスポーツを保存する会のメンバーです。昔はね、その衣装についてはやはりその色であるとか柄であるとかでランクがつけられてたんですよね。普通の考え方言うたら非常にスポーツをやる衣装としては不都合に見えますけど、蹴鞠は日本の歴代の天皇や公家に好まれたスポーツでした。でも約150年前に日本が西洋化を迎えてからだんだんと廃れていったのです。やってた人は何とか残したい。でその中の一人に明治天皇がおられたんですよね。で明治天皇がお金を出されて、蹴鞠を保存しなさいと。我々の保存会はそれを受けて、実際に、精神面とその技術面を後世に伝えていこうということで今活動しているんです。蹴鞠というのはサッカーの源流の一つだと言われてます。で発祥は中国なんですけれども、実は1400年ほど前の日本にやってきて、その日本で独自の進化を遂げるんですよね。お互いに競争心を持つんではなくて和を尊ぶというような形で。蹴鞠のゴールはシンプルです。地面に落とさずに続けること。得点も勝ち負けもありません。でもサッカーと同じようにさまざまなルールがあります。プレイヤーが使えるのは右足だけ。そして靴底が見えるほど足を蹴り上げてはいけません。プレイヤーはマリを蹴るときにありやおと声をかけます。これはマリをする場所に植えられた木に住むマリの精の名前です。もうずっとね、何百年もここへずっと住み続けてるんです。なんか遺伝子的にね、なぜかその蹴鞠をやってみたいという。これですね、これうちにずっとあったやつで、マリのマリを挟んどくマリバサミという道具で、神さんというかマリの精がね、降りてこられる気が決まってるんですよ。ちょうどね、オランダと日本同じリーグに入っててね、でもオランダはすごいね、ランクが上ですからどうなるんですかねと。前フットサロンやってた。いや、まあ友達とたまにはしてたけど。サッカーはここでは新しいものなんです。だからワールドカップは日本の人々にとって何にも意味がないものなんでしょうか。世界平和ですね。やっぱり他のチャンピオンズリーグとかもあるんですけれど、やっぱりワールドカップはまた別ですね。ホーランド。蹴鞠はどうしてもなんか若い人には馴染みのない、僕らより2世代ぐらい上の方がやってるイメージはありますね。この儀式は20分間続き、もう終わってしまいました。小松さんは丁寧に鞠をここに返します。見てた人みんなが今蹴鞠を蹴ってるんで、私もやってみたいと思います。今蹴鞠プレイヤーにもなりたいと思いました？いや、それはちょっとなりたくないです。まずゴールがない
マリもやっぱ日本の伝統文化として続いていってほしいですね、はい、たくさん来られますよ。マリを使うようなスポーツの選手は意外とここに、はい、勝負に勝ちたいということで願い事に来られるんじゃなくて、うん、上手くなりたい、自分自身が技術的に向上したいということでこの聖大明神さんを、まあ、お参りに来られるという方は多いんですよね。神社のマリの神様から力をもらって球技の試合で勝てるようにとお守りが大人気なんです。勝ち負けを忘れてしまうことで実は本当の意味で強くなる、そんなサッカーの奥深さをワールドカップの前に蹴鞠を通して知ることができました。以上、マオでした。